鶏がいるの？テンションゲロ下がるんですけど。今日は外れ会だわ。随分話と違うな。すいません。あれおかしいな。知らない？この方は化け物と戦ってるヒーローなんだよ。知らないっていうかさ、鶏って飛べないしダサくない？とか鳴き声も変だし、顎にぶら下がってるやつキモ。